と見きれいな幸福の偽装、メッキが剥がれ落ちた一枚の薄皮浸ってた先で黒いものがなんかめいていた。人間の愛が滲んでたと黒いものが暴発する日、それにずっと怯える僕たちは看板なしの彼方にあるみたいだ。無力を呪う声と救いを祈る声が混ざったような歌が聞こえる。全て飲み込んでしまうように進んでいく聖者の行進、弱い僕らさえも許して連れ去ってしまう。赤いでもなく救済でもなく全てを鳴らす聖者の行進、打ちのめされてしまった僕らの憂いを払ってくれな。どうして僕たちの幸福の種は一向に芽吹かないの。一体どれくらいの暗闇の底で泣いてもがいて過ごしたらいい。山積みの子の上に立つ